菅井優香の馬友になってくれませんか。前回に引き続き川田優雅騎手に貴重なお話を伺います。またはひたすら開くのを待つというところですね。まあ、ルメルさんの方から手を差し伸べてくれたので握り返してというところで、もう芋虫のようにしてますよ。芋虫意外ですということで、はい、続いての馬さんお願いします。あとはもうより可愛くないですからね。天敵ばっかりですね。天敵ばっかりの。はい、こちらです。イクイナックス、はい、天敵でありがとうございます。競馬学校で実はそれ競馬学校のことをねちょっとまたお伺いできたらなと思うんですが、はい、まあ、中学卒業後に入られたということですが、はい、当時のどんな思い出がありますか。何も思い出したくないぐらいですね。大変な時期でしたか。何一つ楽しい時間はなかったですから、自分の不甲斐なさを突きつけられ、それを日々、改善しないといけないとかっていう時間なので、まあ僕にとってはそうだったので、なので二度と戻りたくはないですけど、あの時間が今の僕を作ってくれてるなと思いますね。なんか本の方ではすぐに怪我をしてしまって大変だったということも書かれてましたね。はい、そうですね。15歳の僕の心はあっさりと折れてしまいましてね、人生の中で一番最初に訪れた大きな挫折だったので、ジョッキーになることを諦めましたし、でもその諦めたことを諦めさせられましたし、やめれない状況になったので、あ、やめさせてもらえないんだと思って、けど本当に心からやめさせてくれなくてありがとうと今思いますけどね。あの時にどうぞってやめてたらこの人生はないわけですから、本当に今となってはやめさせてくれなかったあの全ての方々に心から感謝してます。皆さんも期待されていたんでしょうね。同期の皆さんの中ではどういった存在だったというか。僕ですか、はい、ひたすら浮いてましたよ。浮いてました。、はい、ひたすら浮いてました。それはあんまりおしゃべりしなかった。もう誰とも口聞かないぐらいでしたね。で、競馬2年生で実習に来てから、まあ、当時まだ上野翔は関西の所属だったので、ゆうすけと上野と3人出てとこなんですけど、そこでやっとゆうすけ越しに会話をするっていうことになりましたね。上野とは直接話さないんですよ。ゆうすけ挟んで会話する。なんでですかそこは。まあ、それまで僕は誰ともほとんど口聞いてないですから、実習来るようになって3人になってやっとゆうすけと喋るようになったぐらいなんですよ。で、ゆうすけと喋るようになったんで、じゃあ経由して上野とも喋れるようになったってところですね。おすごい。じゃあ鈴鹿ゆうすけさんの存在結構大きかったんですね。ゆうすけがあの20キロまとめてますから、だからまあ本当彼がいたからなんとか形になってる木として、それっぽくみんなで過ごせたってところがありますね。そうだったんです。津村と丹内はずっとわちゃわちゃ楽しそうにしてましたね。ムードメーカー。ムードメーカーじゃないです。じゃなく2人だけの世界を楽しんでるんです。でそれを僕らが遠くから見てるっていう感じですね。仲良し2人組みたいな。うん、そうです。もう2人はもうべったりしてましたね。私もあの先日競馬学校に取材に行かせていただいたんですけど、はい、その時すごく和気あいあいとしていて、なんかすごく穏やかな、厳しさもありつつすごく穏やかで、皆さんのびのびとされてるなという印象があったんですけど、はい、当時はまた違ったんですかね、雰囲気。全然違うと思います。あ、そうなんですね、はい、もっと厳しかった。いや、もう僕らの時代の人たちで競馬学校が楽しいっていう人は誰もいないと思います。津村と丹内は楽しかったかもしれない。まあ、丹内は辛い時間もあったと思いますけど、津村はただ楽しかったかもしれない、あいつは。そうなんですね。けど、やっぱ時代が違いましたから。そうだ
ったんですね、はい、厳しい。なんか皆さん卒業制作をされているお部屋も見させていただいて、はい、それぞれ馬一頭一頭銅像みたいな、うん、ありますね、作られて、川田さんのを見させていただいて、すごく綺麗な馬が覚えていられますか、ね、作ったの覚えてますよ。課題だからとりあえず出さないといけないから、はい、それっぽく作ったら終わりそれっぽく、あ、そうです、こちらすごく綺麗な馬を、いや、もうそれっぽく作ったら終わりっていうだけのやつです。ですか、もうここに思いは何もないです、ね、ないです、何もないです、はい、モデルになった馬がいるとか全くです。あ、想像上の馬なんですか。想像上の馬ですね、すごい綺麗、本当に何の思いもないです。でもすごくなんか皆さんそれぞれ違うので、ええ、例えばその土台に4子が乗ってないぐらい勢いのある人とか、ええ、それぞれ性格があって、この土台に収まっている人はやっぱり真面目なのかなとか考えながらやってたんですけど、いや、あると思いますよ。ありますかね。あると思いますけど、僕には何の思いもないです。そうだったんですね、はい、答え合わせできてよかったです。いや、すみません。じゃあどの馬さんを選ばれますか。そうですね、で目の前のディープにしましょうか。ディープインパクトで、はい、ありがとうございます。よろしいですか。はい、お、教えて、オフの川田騎手。はい、あ、気になりますね。お休みなかなかないと思いますが、でもまとまった休みはないんですけど、はい、意外とちょこちょ こうタイミング次第で休めるので、うん、なんかインスタグラムには息子さんと釣りに行かれている、そうですね、素敵な写真が虹とともに綺麗な写真がすごい綺麗な写真だなって見させていただきました、息子のためですね、ある意味息子が釣りしたいっていうからっていうところですね。もう息子さんはもう釣りが大好き、ね、そうなんですよ、釣り好きですね。それはカードジョッキーの影響なんですか。全くです。あ、そうなんですか、僕の影響じゃ、僕より先に釣りしてましたから。あ、そうなんですか、はい、まあ、僕の友人からの勧めもあり、まあ、船舶免許取って、うーん、でボートで琵琶湖に出てっていうのを、まあ、最近するようになったんで。ああ、ご家族との時間も。そうですね、すごいですね、バイクも船も馬も乗りこなされて。いやいやいや、すごい。だから、ね、横浜の方で撮ったんですよ。横浜で撮ったんですか。琵琶湖で撮ろうと思ったんですけど、はい、土日しかなくて、試験日が。いや、横浜で撮れるんですね。なので横浜まで行って、うん、一発合格。そうですね、さすがですね。 なかなか長い時間勉強するんですよ。へ、久しぶりにあんだけ勉強したなっていうのを今思い出しました。それだけ大変だったですね。長かったなと、もすごい今思い出しました。大変だったんですね。大変でした。そんな、なんかこだわりとかが結構あらゆるイメージもあるんですけど、そのお休みの日の過ごし方のこだわりとか、はい、そんな過ごし方のこだわりはないですね、うん、けどそのやるにあたって一個一個はすごいこだわってるなと思いますね、うん、やっぱもう形から入りたいタイプなんで、ね、格好とか道具とか、もうそういうとこからもうちゃんとしたいっていう、あ、もうその気になってるだけで楽しいみたいなところがあるんで、じゃあ釣りの道具とかも結構本格的な。そうですね、ちゃんとしたやつを準備して、まあ、釣りだけじゃなくゴルフであったりとか、まあ、バイクもそうですし、じゃ結構アウトドアなんですね。そうですね、まあ、外に出て、うん、遊びに行く方が、うん、好きかなとも思いますね、まあ、家でゴロゴロしてる時間も好きですけどね。なんかあんまり想像できないです。いや、もうくたびれてゴロゴロしてます。なんか逆に安心しました。ゆったりと、もう芋虫のようにしてます。芋虫、意外ですね。芋虫、ソファーで毛布かぶって芋虫のようにしてます。そんな時間もあるんですね。あります、あります。わー、なんか良かったです。芋虫の時間、そんな良かったって言われるかな。なんかいつも良かったです。喜んでもらえて。ありがとうございます。そして、前回3位と2位を発表したファンの皆さんが選ぶ川田騎手のベストレース。お待たせしました。いよいよ1位の発表です。第1位です。じゃん、2016年日本ダービーの中引きのレースですね。印象的ですか、やはり。まあ、もちろんそうですね、うん、ダービーは特別ですから、うん、まあ、だからこそファンの方の中にも特別なレースとして1位になってるんだろうと思いますしね、うん、川田騎手と一緒にレースを見ながら振り返っていきたいと思います、うん。
かっこいい勝ち方じゃなくていい、1センチでも1ミリでもいいから、とにかく勝ちたい。第83回日本ダービースタートを切りました。この時ももうプランは考えられて、ゲート出てリズムを取った段階で外から外のダイヤモンドが寄ってきましたし、はい、の時点でもう真横にもビーマジェスティが切り替えてきてたので、この3頭で競馬をしようと思いました。もうここでね、3頭固まってますから、人気馬3頭が固まってるんで、この3頭の競馬をここでこのまましていこうと思いましたね。このダイヤモンド中盤あたりに有力各馬がひしめき合っている、そんな感じです。ここで一旦展開が落ち着くはず。上りに入るところ、先頭2番のマイルハニー、 1000m 通過がジャスト60秒のペース、17番のプロフェット、そして3番手にアグネスフォルテです。その後ろ、さあ少し流れが落ち着いてくるか、18番のプロティカルさん、その後ろエアスピネルが続きまして、レース中はいつも通り緊張せず、里のダイヤモンドが少しとても乗りやすい馬でしたしね、リズムよく走りながら隊列的にも何の心配もなく走っていける流れだったので、ロードクエスト気合の岩田、その外に10番のスマートオーディンが続きまして、そこから上がってくる、ね、スピネルが前にもいますしね、止まることはないですから、ある程度13番のレッドエリスト、少し離れて最後方が16番のブレイブスマッシュ、その前のあたりに、あともここはね、海老名さんとどういうポジション取りになるかというところで、リオンビーズは後ろから3投目、タイミングを伺うミルコ・デ・ムール、去年のダービージョッキー、さあさあ、またもひたすら開くのを待つというところですね。動く準備をしながら、開くのを待ちながら、どこからゴーサインを出すかということをやりつつというところですね。ゴーサインがどうか、里のダイヤモンド、その内をついてはエアスピネル、竹豊のエアスピネルがまさかに先頭赤い帽子、外の方からディーマジェスティー来た、ディーマジェスティー来た、一回完全に出たんですけどね、一回完全に出たんですけど、ダイヤモンドがさらに迫ってきたので、残ってくれと願いながら、すごい、で、まあ、ゴール入った瞬間はもう勝ったなって分かったんですけど、ああもう分かってたんですね、8センチ差ですかね、けど、まあ、マカヒキの花面よりダイヤモンドの花面が出ることはないままゴールを迎えたので、じゃあ、あの判定を待ってる間ももう大丈夫だなという、いや大丈夫なはずだったのにすごい待たされたんですよね。まあ、なのでそのこうゴール入った後のクリストフとの握手にしても、お互い結果が分かった上での感じです。あ、じゃあルメールさんもよかったという思い、ね、なんて言うんでしょうね、まあ、ダービーでこれだけの接戦になりながら、まあ、僕は勝ってる側だと思ってますから、なんかこちらからアクションを起こすのもなっていう感じだったんですけど、ただ、まあ、ルメールさんの方から手を差し伸べてくれたので、まあ、こちらからも握り返してというところで、まあ、健闘をたたえ合ってといいますか、ファンの方から写真判定が確定するまでどんな気持ちだったか聞きたいといただきました。だから後から終わってから映像を見ると、その電光掲示板に数字が灯った時って、僕もクリストフも空を見上げるんですよね。けど彼はきっと負けたと分かった上で、でも写真判定が長いんで、なんとかならないかなと期待してたはずなんですよね。で、僕は僕で勝ったはずなのに、こんだけ待たされてるから負けてるのかなとっていう思いもありながらの、結果が出た瞬間にお互い違う思いで空を眺めたので、それも自然にお互いこういう時って空見るんだなと思いますよね。そうです、そんなドラマがあります、ね、何度も確認したんですよ、向こう正面のところに職員さんがいらっしゃって、無線でやり取りしながら、まだ出ません、まだ出ませんって言いながら、いやですね、でもダートコースから帰ってくださいって言われて、ダービーだから芝から返したいのに、はい、けど写真判定が決まらないから、ダートコースからって最終的に言われたんで、はい、しょうがなく、しょうがなくダート戻ってきて、ガチャガチャ言うてるでしょ、ユウスケに言われました、この瞬間でも怒ってるんやからもう無理やって言ってました。こんなダービー勝って人生最高の瞬間のはずやのに、ここでも文句言うてんやからもう無理やろって、まあ、文句を言ってるんじゃなくて、あの芝コースへの拉致を開けてほしいというのをリクエストして、でお客さんの方に連れて行こうと思いまして、ちなみに
ファンの方からいただいたコメントはこちらです、はい、里のダイヤモンドをじっくり目標に見据えながら内で運び、最後の直線で抜け出してギリギリかわしきる馬の力、騎手の腕、両方が最大限に発揮された理想のレースでした。ウィニングランしながら男泣きする川田騎手を見ていて、テレビの前でも私も泣いてしまいました。ということで、皆さんとても感動されていますね。ね、ダービーは特別ですね、うん、はい。でも10回目のダービー挑戦で初制覇されたお気持ちはいかがでしたか。まあ、何より任し引きをダービー馬にできたということが一番の大事なことといいますか、そしてともみち厩舎に金コーナーにまたダービーの勲章を届けられたということが大事なことで、僕がなんでしょう、これによってダービージョッキーと言ってもらえるようになるんですけど、それはもう後の話といいますか、結果としてついてくるものというだけであって、ダービー馬にふさわしい馬がダービーを勝つことができて、関係者がダービー馬の関係者として喜ぶというところが一番大事なところですね。それをあれだけの接戦をファンの方に楽しんでいただいて、目の前でとても興奮するレースだと思いますから、うん、それもとてもいい時間だなと思いますよね。勝ったから言えますけどね。それはでもすごい役目を果たされてて、そうです、僕の役目はそうなので、川田さんにとってのレースも入っていましたか、ベストレースというか。いや、僕はもう 何も想像しなかったですね。僕が選ぶベストレースは特にないです。ない、全部が、全部がという意味でもないです。すいません、危ない危ない。誘導尋問みたいな。あの、最後にこの動画を見てくださっている子どもたちや学生の皆様に、はい、ぜひメッセージをお願いいたします。うん、ジョッキーという素晴らしい仕事がこの世の中にありますけれども、それを目指すも目指して夢破れた方もいるでしょうし、全く目指さなずに他の仕事に就く人もいるでしょうし、たくさんの仕事がある中でたくさんの選択肢がその人それぞれにありますから、ただ何かに向けて頑張ったこととか、うん、何かに向けて頑張ってたけど失敗してしまったこととか、そういうことっていうのは必ずその後に何かしらの形で生きてくると思うので、なのでこう目指してたものになれなかったとしても、目指してたものになれる道に今いるとしても、たくさんの経験が自分を豊かにしてくれると思いますから、いろんな経験をして、それを自分の人生のこう積み重ねてきたものとして、誇りに思ってもらいたいなって思うので、そういうものを誇りに思える人生を歩んでもらえたらなと思います。すごい素敵なこと、貴重なお話もありがとうございました。ありがとうございました。もうポップは言わないですね。川田騎手ありがとうございました。次回の馬友もお楽しみに。